ライ君、こんにちは。ああ、つくもちゃんまた来てくれたんだね。ありがとう。ええ、前回はスペシャルな回でみんなに公演を楽しんでもらったけど、今日がラジオのレギュラー放送第1回目だから、改めてみんなにサーカスのことやカーニバルの魅力をちゃんと伝えてきなさいってヒラトに言われたの。そっか、俺も一緒にみんなに魅力伝える。ありがとう、ナイ君。今日はガレキ君もいなくて私一人で少し不安だけど、ナイ君を助けられるよう頑張るね。うん、俺も頑張る。ところでナイ君、ガレキ君とユギが一人で来た時はどんなことをしたの？ね、ガレキはシュールなラジオだなって言ってた。ヨギはスタッフさんにビンタした。え？スタッフさん痛そうだったけど喜んでたよ。どうしよう、民間人に力を使うなんて。でも喜んでたってことはラジオとして必要なことなのかもしれないし。つくもちゃん、ディレクターさんがもう始めるって。二人で楽しいラジオにしようね。そうね、ナイ君がいれば大丈夫よね。一緒に楽しいラジオにしましょう。テレビアニメカーニバル、ウェブラジオカーニバルラジオ、略してカニラジ。皆さんこんにちは、テレビアニメカーニバルのウェブラジオカーニバルラジオ、内役の下野博です。この番組は2013年4月より放送開始のテレビアニメカーニバルの魅力を皆さんに伝えていただく、知っていただくためにお送りするラジオ番組です。さて、このカニラジ、本日よりもレギュラー放送でお届けしますが、しかしね、もう最初からいきなりね、読み間違いをするというね、びっくりしたスタートでございますけれどもね、もうね、本当自分でもちょっと驚きました。さて、今回からですね、今までは、月1というかですね、プレ番組という形で、特別番組として、放送させていただいたんですが、今回からですね、隔週で配信されますので、皆さんお聞き逃しのないようよろしくお願いします。そしてレギュラー放送一発目のゲストは遠藤綾さんです。皆さんこんにちは、つくも役の遠藤綾です。はい、いらっしゃいませ。いらっしゃいました。はい、ね、この間のカーニバルのイベント、はい、お疲れ様でございました。あ、お疲れ様でした。ね、高録にも出演していただきまして、本当にね、いろいろですね、感想メールなんかが届いておりますので、ね、こちらの方、紹介していきたいなと思うわけなんですけれども、はい、こちらですね、2号艇でかくれんぼさんからいただきました。ありがとうございます。いつも楽しくカニラジオを聞いています。今回は公開録音の回でしたね。あ、前回ですね、前ですね、うん、実は私も、チケット取れなかった組だったので、行くことができなかったイベントの放送を聞くのは辛いかなと思っていました、うん、が、下野内くんの元気な声が聞きたくてカニラジオを聞き、今回のイベントには、今回というか、前のイベントには、700名定員の会場に1万人を超える応募があったと知りました。驚くとともにカーニバルの人気の高さをとても、嬉しくなりました。まもなくアニメも始まりますね。アニメ化の方発表から、待ち続けワクワクが止まりません。アニメが始まってもっともっとカーニバルの世界が広まればいいなと思っております。そしてできれば、もっと大きな会場で多くのカーニバルファンが盛り上がれるイベントを企画していただければと思います。素敵なカーニバルの世界をもっと多くの方々に知ってもらうべく、下野さんカーニバル広報大使として頑張ってくださいね。カーニバルの世界が大きく羽ばたいていくことを一ファンとして祈っています。それからですね、どーんどーん、こちらですね、ラジオネームココアさんからいただきました。公開録音お疲れ様でした。楽しく拝聴させていただきました。あの会場に入れたらどんなに良かっただろうと。あ、この方も入れなかったんですね。思ってやまないここ毎日です。オープニングもエンディングも決まって、 あとはアニメが始まるのを待つのみです。下野さん、遠藤さんはアニメのどんなシーンがおすすめですか？4月になるのを楽しみに、春休みの宿題を終わらせていきたいです。これからもカネラジ楽しみにしていますということで、その他たくさんの方から、感想いただきました。ありがとうございます、ね、ありがとうございます、ね、遠藤さんはもうカーニバルの公開録音的なものが初めてだったわけですが、うん、そうですよ。どうでした？印象としては、うん、いやみんな頑張ってるなって思ってそうですね、主にスタッフがね、うん、特にね、うん、本当にすごいなと思った。すごかったですね。なんかこうお客さんともね、結構そのコミュニケーションみたいなんですけど、ね、うん、お客さんからのこう反応を聞きつつ我々がね、なんか音聞くあのコーナーですよ。ね、うん、知ってる皆さんはね、音を聞くコーナーっつうのがね、この後また出てきますからね。やるんだね。そうそう、知らない方はね、それを聞いて、うん、あ、こういうコーナーだったのねっていうのを知ってもらいたいんですが。
まあまああのね、本当いろんなこうファンの方とね交流を深めて、うん、さらにカーニバルがね、うん、本当にいろんな人たちから好かれてるんだなっていうのをね、うん、ね、そうだってお客さんを前にして、うん、カーニバルこれですっていうの初めてだったじゃないですか。だから反応は本当にどうなのかなとも思ったし、そうなん、上映あったしね。そうなんだよね、てかさ、カーニバルイベントとかさ、ラジオとかって初めてなんだよね。そうそうそう、あれがね、もうね、アニメの方がね、もうまあなんか開始しますけど、ドラマ CD から発売約4年ですからね。4年目にして、その間ドラマ CD とか、うん、まあその他フリードークとかありましたけど、あ、そうね、うん、それだけでしたから、ね、そうそうそう、だから本当にそのドラマ CD で何でもやってきたけど、うん、あの聞いてくださってるお客さんを、うん、とちゃんとお会いしたのって初めてだし、そうなんですよね。いやだからね、すごいありがたいし、アニメ化っていうのもね、本当にね、嬉しい限りでございますよね、うん、はい、楽しかったですね。ねえ、うん、まあね、あのアニメ化ということで、うん、まあ改めてね、こう遠藤さんにですね、うん、演じているつくもについて、うん、どんなキャラクターなのか、ここでね、まだカーニバルを知らないよっていう人もいるかもしれないじゃないですか、はい、だからこうここでね、ぜひともガツッとガツッとつくもの魅力をね。そうですね、うん、まあつくもちゃんは、うん、まあまあ、この作品の中でいうところのサーカスっていう、はいはい、機関があって、警察官みたいな感じなんですけど、まあ、まあ、警察官はまた別にいるんですけど、まあ、警察官っていうのもなんかこう、なんでしょうね、特殊部隊みたいな感じです、ね、うん、そうそうそう、警察官が扱わないようなちょっとあの大変な、うん、ちょっと面倒な感じ の、うん、あの事件とかを関わってる団体まあまあなんとなくそんな感じですよ、チーム、そうですね、チーム機関なんですけど、す、ね、特殊チームです、ね、その中で、まあ、働いてはいるんですけど、うん、性格的にすごいクールで、うん、無駄なことを喋らないんで、うん、なんだ、一見冷たそうな感じに見えるんですけど、うん、でも実際はやっぱ女の子らしく可愛いところもあり、ね、頑張り屋さん、そうですね、ないに対してはもう本当になんかこう、うん、あまりそのクールさっていうのが見えない、うん、なんか本当に優しい女の子みたいなね、そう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 、なんかお勉強を教えてあげてるしね、教えてくれたりとかね、うん、そうそう、いつもなんかないの心配をねすごくしてくれる、うん、そう、なんか弟みたいな感じで、うん、まあおもり役になったことに対してなんでって、うん、思ってたんだけどね、うん、最初ね、そうだけどすごいね、なんか優しいし、まあナイトが歴に会うことによってなんか柔らかくなってった感じ、彼女の中でもね、なんか変わってったのかなって思うんですよね、うん、そうそうそう、はい、まあそちらの方、まあアニメでも見られるわけなんですが、うん、はい、実際にこう動くつくもを見てどうでした？いやだって原作の絵からしてもう躍動感があるでしょ、うん、そもそもが、うん、それが色がついて曲が乗って、うんうん、いや動いてるところ見たらどんなに気持ちいいかなって思ったら、いやもうそれはそれは綺麗で、ショーするでしょはいはい、あはいはい、しますね、うん、サーカスね、うん、いつも調査が終わった後にね、我々っていうかね、まあ、サーカスの人たちはなんかこう、うん、その迷惑をかけたね、みんなに民間の人にね、うん、楽しんでもらおうっていうね、うん、そう、それが見たかったんだけど、それがねアニメで見られるっていうのがね、確かにね、楽しみで、まあ、実際に原作も綺麗だけど、うん、こう色がついて動いてっていうのはね、うんうんうん、やっぱ見てみたいっていうね、そうそうそう、みんな見てみたかったシーンだと思うので、うん、ね、はい、うん、ちなみにアフレコでこう気をつけてる部分とかってありますか、まあ、さらにこうアニメ化になって、そう、ドラマ CD とアニメ化でなんかこうより気をつけなきゃいけないなっていうとかって出てきました？いやでもドラマ CD はやっぱり絵がないから、もう明らかにこういうイメージですっていうのを前面に出さなきゃいけないでしょ、うん、だけどアニメだと絵が助けてくれるところもあるから、 そんなになんかなんでしょうね、つくもってあんまり喋らなかったりするので淡々としてるし、あんまりこう温度を感じさせないような感じだけど、まあ、ともすれば いるよねっていう感じにね、そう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 、っていうのが結構確かにね、うん、最初の方は特にあったからね、うん、あんまり声の圧がないから、うんうん、でもアニメの時は結構表情とか、表情がねついたから、うん、そうそう、それはないも一緒だったね、あー、ほんと、うん、ないもやっぱりこう、うん、なんだろう、普段全く本当ポヤンポヤンしてるというか、うん、何も考えてないようなところがあったから、うんうん、
でも実際にはやっぱこう、うん、いろいろ感じたりっていう部分もあるけど、うん、それはどういう風になってってんのかなって表情がね、うん、なかなかなかったから、うん、途中の表情が結構あるから、そうすると気持ちのつながりとかもね、うん、できてくるし、ね、うん、だから思ったよりというか、うん、想像以上に演じやすかった感じがしますね、うん、なるほどね、はい、ちなみにですね、うん、こうそんなアフレコ現場なんですけど、うん、あ遠藤さんから見たアフレコ現場ってどうですか？そうですね、まあさすがにもう4年も、うん、あの同じメンバーでやっているので、まあそれはそれは第1話からあのなんかもうよみたいな感じ、そう別にね第1話って感じがしないんだよね、もうそれこそ何十何話みたいな感じ、そう やってきたからね、うんうん、ずっとね、そう だからあのアニメのアフレコの時だけの印象ではなく、うん、ドラマ CD から含めての印象は何でしょうね、あの役も本人も含めて下野さんが偉い可愛がられてる可愛がられてる、いろんな意味でね、そういろんな意味でね、そうどう捉えていただくかはもうあなた次第だけど、まあ、多分ね、これを聞いている下野ファンヒロは多分ね、うん、いろいろとねああいう感じねって多分思ってくれてる、合ってる、うん、間違ってないと思うから、うん、間違ってないと思うから、そのままその通りです、そう、うん、そうですね、まあそんなね、うん、まああのカーニバルの、うん、アニメですけれども、うん、これからいよいよもう始まるわけですから ね、皆さんもう間もなくお待ちくださいね、はい、ということでその前にはですね、まあ、あのこのラジオが、まあ、あの各種配信ということになりましたので、こちらの方を応援していただければなと思います。そんなカニラジ早速スタートです。カニラジ定期連絡、このコーナーでは全国にいる諜報部員ことリスナーの皆さんから募集した、普通歌をご紹介していきます。さあということで、早速こちらですね、ラジオネームつくもちゃん大好きさんからいただきました。お、ありがとうございます。珍しい男性の方ですよ。おカーニバルでは男性の方、そっかそっか、女性の方が多い、やっぱ女性の方がね、うん、多いんですけれども、男性の方でございます。遠藤さん、下野さん、こんにちは、ラジオ楽しく聞いています。いよいよアニメの放送まで1ヶ月を切りましたね、うん、まあもう半月もないんですけどね、うん、あそっか、半月もないんですけど、うん、動くつくもちゃんに、遠藤さんのセクシーボイスが、毎週聞けるなんてとても楽しみです。はーい、はーいね、まあ、その下にもちょっといろいろ書いてあるんですけど、ね、これは触れないでおきます、うん、なんで別作品の話だから。あ、そうなんだ、はい、ね、まあ、遠藤さんにはちょっと関係のない話だとは思うんですけどね。本当だ、全然関係ないやん。なんですかね、このちょっと赤毛の美少女っていうのはちょっとあのまあ僕はあのまあちょっと心当たりはあるんですけどね、遠藤さんよくわかんないです。ラジオやるの初めてですよね。初めてです。そうです、そうなんです、僕たち初めてですか、ね、初めてなんです。初めてなんですよね。真面目ですね結構あ、本当ですか、あ、よかったです、うん、え、真面目ですねってどういうことですか。分かんない、意外と真面目にスタートしてるなって思って。あれ、そうですか、僕比較的噛むのはね、まあ前もあったような気がする、うん、じゃあ初めてですからね、うん、初めまして初めまして、どうも、はい、下野ひろです。あ、遠藤です。よろしくお願いします。さあということでね、もう本当にあの男性も楽しみにしている、うん、ね、嬉しいですね。嬉しいですね、はい、まあ、続きまして、こちらですね、ルリコさんからいただきました、ありがとうございます。こんにゃんペローナー、こんにゃんペローナ。毎週楽しく拝聴しています、公開録音お疲れ様でした、観客の一体感がすごくて、会場にいたのですがカーニバルのファンの、熱意に圧倒されました、うん、お、ところで、ホワイトデーの季節ですね、毎年友チョコのお返しに悩む時期なのですが、パーソナリティの皆さんは毎年どんなお返しをしていますか。またバレンタインにもらったもので嬉しかったものはありますか、今後の参考にしたいので教えてください、お願いします。友チョコっていうのが流行ってますから ね最近ね、うんうんうん、遠藤さんもらいました。もらった、あ、普通にバレンタインでその男性陣に配ってるやつをいただくっていう感じ。そうそう、ていうかカーニバルのね、うん、アニメ収録でもね、あ、ね、なんかいただいた、もらいましたよね、うん、そうそうそう、嬉しいよね、そうそう、うん、なんか、あ、頑張ってるなっていう気が ね、うん、ね、でもその後あれ遠藤さんはって聞かれた気がした。そうね、ね、そうね、まあいいよね別にね、まあね、まあもうかなり、ね、時期があれですからね、うん、あれですけど、もうくれても、うん、ね、うん、ちなみにお返しはやっぱり悩んだりするんですか。
返しね、そうお返しをねまず、うん、あげるべきなのかどうなのかっていうところを悩むわけですよ。ああ、じゃあ、まあ、バレンタインと一緒だね。あげるべきなのか、持ってくべきなのか、持ってくべきなのかどうなのか。ね、まあ遠藤さん方式でいけばね、うん、いやそれはもう本当失礼に値するだろうっていう考え方にね、うん、なんかなったりとかね。いや、でもし両方もらうよ。2月も3月も。ごめんなさいごめんなさい、ちょっと待って意味わかんないし。なんであなたがもらえるんですか。だって2月にバレンタインでもらうでしょ、なんかあの流れで、まあまあ、流れで流れでじゃない流れでいただいちゃって、でまあまあみんなにねっていうのがね、そうそう、男性陣が持ってきて、ね、そうそういただくよね。いやだからこうね、まあ現場でねなんかこう、うん、いただいて、うん、まあその現場がねまだ続いてたりとかしたら、そう時期によってね2月でもう番組が終わるものとか、3月頭で終わっちゃうとか、そういうの結構あったりとかする。日にちもねなんかただ1日ずれてる程度だったらいいけど、そうそうそうね、なんかもう最近は本当アニメのねその収録時期もね結構全部バラバラだからね。前まではなんかこう春夏秋冬っていう決まり方してたけど、だんだんずれ込んできても今季節的になんだろうどっちっていうのね、何番って言ったらいいのっていう、春版なの夏版なの何みたいな、先のものを撮ったりするからね、あったりとかするからね、はい、まあだからねそういう時にどうしようかなっていうふうに考えるよね、うん、あじゃあ時期と日にちが合えば、うんまあ、持っていくかなみたいな。そうそう、でさもらった子がさその現場で一人だったりとかするとさ、はあどうしよう、これは一人に返した方がいいのか、それともみんなに、でもみんなに返すっていうのは男としてちょっと恥ずかしいよなっていう思いがあったりとかして、まあでもなるべく返せるんだったらこう差し入れ的な感じでこれどうぞみたいな、あみんなにみたいな、みんなにみたいなのはするけど、全然嬉しいよ。知ってる、だってあなた何もあげてないもの、あなたもらうばかりじゃない。だってくれるんだもん、くれるんだもんっていうか、なんかこうほら少し遠慮みたいなさしないの。でもほらどうぞって言われちゃったらさ、まあね、余ってもあれだからね、そうそうそう、うん、そうなんだよね、うん、そう一人とかだと困、結構どうしようって悩んじゃうんだよね、困るっていうか、あーそっか、うん、そうなんだよね、何何でみんなでじゃあなんか持っていこうかみたいな相談はしないの。し男性陣する男子でそういうのする人いる、男子同士でさどうするホワイトデーどうするっていう、なんか言い方、なんかさ言い方と顔今のでも完全に雰囲気そういう雰囲気じゃん。いやもっとなんかいい感じで言えばいいじゃん。だってさそれさ例えば発言する方も勇気あるぜ。例えばさこう現場でさ、うん、俺が宮野君にさ、ね、宮野君さこの間バレンタインもらったじゃんとかって言うのさ俺わざわざ連絡しなきゃいけないの、やだよ。前の週とかにね、やだよ、言いたくないよ。来週さみたいな、来週さとか言わないよ、来週飲み会とかだったらまた話は別だけどさ、え何個入りのやつを買う女子か銀座の OL か、いいじゃんいいじゃん、聞いてみたい、そういうの。やだよ、遭遇したい、しないよ絶対しないよ、残念、しないよ。そっか、まあね、うん、考えますけれども、はい、ちなみにねバレンタインはもう本当もらえ、もう遠藤さんの反応見たら分かりますけど、うん、誰だってもらえたら嬉しいそうだね、嬉しいよね、何をもらっても嬉しいんです、うん、はい、うん、ということで、ありがとうございます。では続きまして、うん、こちらですね、ラジオネーム夏目さんからいただきましてありがとうございます。皆さんこんばんは、いつも楽しくラジオ聞いております。さて皆さんに質問があります、うん、皆さんはサーカスを生で見たことがありますか。私は見たことがないのですが、うん、カーニバルをきっかけにいつかサーカスを見てみたいと思っています、うん、ではカーニバルの放送開始までこのラジオでワクワクを増幅させつつ失礼します。まあ、うん、見たことないサーカスってさ、いわゆるそのシルクなんちゃらもサーカスで合ってるよね。俺見に行ったことあるよ。あ、本当。うん。当時ね、うん、そのいわゆるそのサーカス的な作品をやっていて、うんうん、そこのみんなで見に行ったの。へ、う、え、ん。ただやってる時には、うん、こうなんかみんなの都合がなかなか合わなかったりとかしてね、うん、結局名古屋に見に行ったんだよね。泊まりで。すごいね。うん。もちろんそれも本当有志だけどね。あ、うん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 。でもなんかこう。楽しかったよ。やっぱりいいな、うん、確かに生で見てみたいなと思う。そう、実際にねこうテレビとかでねなんかそういう映像が流れてたりとかするけど、うんうん、やっぱそういうのとはやっぱ違うよね、うん、
体感するっていう。あそっかそうそう、その空気に触れるっていうのがやっぱ違うんだなと思ったね。確かに。でもサーカスって子供の頃のイメージだと、うん、動物がいて、うん、なんかその空中ブランコでみたいな、うん、ああいう定番のやつしか出てこないんだけど、うん、シルクドなんちゃらとかはもう、うん、もっとすごいんでしょ。もっとすごかったりとか、いろいろするよ。もう本当にそれこそ、ね、芸術的な感じだったりとかもあるんだけど、うん、あ、一番印象に残っているもの、俺ね、クラウンがすごい好きだったの。要するにあのピエロ。はあ、そうそう、クラウンが、自分がその、うん、サーカスの中で、うん、自分がやってた役が裏方で、うん、で、そういう風に本格的なのは出ないけど、うん、なんかこうちょっとクラウンとしてみたいな感じのことができたのね、うん、唯一そこでこうサーカスに参加することができるみたいなのがあって、へえ、それがね、こうちょっとやっぱそう思うと、うん、実際にすごいなって思う、その主とする演目とかもそうなんだけど、それよりもなんかそのクラウンたちがやってるそのおどけた雰囲気だったりとかが、うん、あーすごいなっていう風に、サーカスのクラウンみたいなもんじゃあ、カーニバルのか、出てねえし、カーニバルでも俺参加してないもん。おどけたか、あ、シモンさんがあ、シモンさん、そう、現場で、あ、なるほど、おお、そんな感じじゃん。おお、できてる、できてる、できてるじゃねえよ、できてる、おどけた感じで、おどけた感じでじゃないよ、人を笑わせてくれるんでしょまあまあ、でもそれ言ったら宮野くんの方が、あ、でもあれはもうだってだいぶ週の演目みたいになっちゃってるもんな。そうだね、あれがメインな感じするもんね。そうなんだよね、一人でだってサーカスみたいな感じだもんね。確かに一人サーカスみたいな感じがあるからね。いろいろやってくれそうだもんね。そうそう、俺はなんかほら、なんかそれこそね、なんかこう小規模なね、そのまちまちのサーカスだけどさ、宮野くんこそ、それこそもうなんかシルクドなんちゃらだもんね。そうだね、本人がね。そうだね、頑張ってじゃん頑張ってね。はい、さあということでね、続きまして、うん、こちらですね、ラジオネームもしかしたらサーカスの中にいるかもさんからいただきました。ありがとうございます。皆さんこんにゃん、ペローナー、ペローナ、漫画連載開始からずっと大好きです、うん、おドラマ CD も全部持ってるそうですよ。ありがとうございます、はい、キャストの皆さんに質問です。もし自分がサーカスの中に入れたら一番最初に何をしますか。え、このカーニバルの中のサーカスっていうことですよね。うん、一番最初に何を、何する。俺は空を飛ぶ。あーあー、なるほどね、空を飛びたい、うん、そっか、飛べるもんね。飛べるもん。どういうわけか、どういうわけかね、うん、じゃあし、バクームしたいな。それあなたの上司のお箱じゃない。貯めて貯めてバクームって言いたいな。うーん、バクームってやつでしょ。そうそうそう、もうもはやネタみたいになってるけど ね、必殺技じゃない、ネタみたいな、ね、そうだね、アニメ見た時になんかね、余計な印象あって本当だよな、うん、バクームね、うん、かっこいいね。確かにかっこいい、うん、かっこいいけど、小野さんがガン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 言ったりとか、言い過ぎだ、みんながバクーム言いすぎて、ちょっとね、だんだん面白くなってきちゃうんだね。そうそうそう、バクームって言われると面白いものになっちゃう。そうそうそう、おかしいな、かっこいいはずなのになってるね。うん、あとバンシーとかやってみたいよね。あ、バンシーをやるの。バンシーをやるんじゃねえ、バンシーを出すんだよ。あ、出す方ね。なんで俺がバンシーになるんだよ。で、変なの。いや、あ、うん、でもあれ気分いいんじゃないの、小野さん。どうなんだろうね、うん、バンシー出して鼻鳴ったよ今。構成作家の鼻が鳴るってどういうことなんだよ。いや、でもあれさ、うん、あのアニメでどうなるかとかすごい気になってたよね、ドラマ CD 撮ってる時とか、うんうん、確かに、うん、華やかな綺麗な感じのイメージが。そうね、そうなんだよね、エンディングでもこうバンシーの、うんね、人たちもなんかこう、うん、ちょっと着飾ったりみたいなのがね、うんうんうん、あったりとかしてね、そうそうそう、うん、あの個人的にはあのカーニバルのね、うん、アニメのエンディングがすごい好きでございます、うん、あ、私もすごい好き、生で聴きたい、うん、早く曲もね、曲もね、うん、なんだったらね、歌ってもらってもいいんだけどね、アフレコ現場でね。そうだよね、全然いいのにね、ね、うん、全然出てきたりとかするんだからさ。そうそうそう、いるんだからさ聞きたいもんだね。絶対にそんなことしてくれないだろうな、うん、そうだね、うん、むしろ本当に金取られるかもしれない、ね、そうかも、もしくは絶対に怒られるからな、うんうん、言えないね。そうだね、言えないね、うん、さあ、ということで、皆様からのメールを募集中でございます。どしどしお送りください。以上、定期連絡でした。カニラジ。
続いてはこちらのコーナー。ないのお耳は優れもの。ないは様々な音を聞き分けられるということで、絶対音感ならぬ絶対内感を測る企画でございます。これからあるシチュエーションの音が鳴りますので、その音が何をしている音か、ゲストの方と共に当てていきたいと思います。お、例のあれですね。例のあれです。はい。はい。さあ、それでは早速、一つ目の音を聞いてみましょう。まずはこちら。なんだこのおえつは。まだ続いてる、あれなんだろう。なんまだあじゃねえよ。あってなんだ、あって、なにこれ、あってなんだ、あって終わり、なにこの一つのストーリー、え、なんだ、え、なんだろう。一個こだ、一個じゃないですよね。文章一つ、一つ、一つの行動、ああもしかしてかな、もしかしてだけど、うん、炭酸飲料を全力で振って、うん、そして開けて吹き出した音。ああ正解、正解、ほう。こちらですね、これちゃんとねいただきましたね、うん、ラジオネームリオトさんが考えてくれました、うん、スタッフがすっげー頑張るやつというタイトルでですね、うん、コーラを10分ぐらい振り続けて開けた時の音。すごい、よくわかったね。最初ね水の音がずっと聞こえてはいたんだよ、うんうん、だ途中なんかそのなんかよくわかんないなんかっていう息は本当にいらねえなと思ったんだけど、そうだね、でそうそう、それで終わりかなと思ったんだけど、ああその後のなんかこうピシャワーっていうのが、これ花火ないし、でも花火、水使った花火ってないよなと思って、ああ、うん、そうで考えて吹き出すやつってなんだろうと思ったら、うん、すごい出てきた。おお、すげえ。私は水っぽいの最初分かったんだけど、そう最初、そう、なんだと思った最初。私はあの水たまりみたいなところを馬がすっごい走ってるのかと思って、そういうなんかあの戦国的なイメージがあって、確かに犬が水の池かなんか水たまりをこうパシャパシャやってるっていうイメージもあったけどね、うんうん、でもなわけないじゃん、うん、いやでもよくわかったね、すごいね、うん、なんかパシャパシャと擦れる音が聞こえたからね、うん、だからおおすげえ、一発で当たった俺、すごいすごい、まあ、だからどうだっていうわけでもないんですけれども、ね、当たったってだけ、ちなみに今回ですね、ちょっとメールの段階でね僕らのトークが弾みすぎたせいで、これで終わりですということで、皆さんね、スタッフが頑張る、すっげえ頑張るやつ、ぜひともですね送っていただきたい、まだまだまだ送ってくださいね、よろしくお願いします。以上、ないのお耳は優れものでした。カニラジ、続いてはゲスト企画、究極のスピード二択。はいはい、さあということで、こちらのコーナーではですね、私下野と遠藤さんがサーカスのメンバーとしていつも素早く、判断して行動するつくものように、究極の二択質問に素早く答えます。本当は悩む究極の二択質問に早く答えるってことですか。そうです、全部で5つの二択を出題しますので、何秒で全部答えられるかお互いのタイムで勝負します。頑張るわ。あまり悩みすぎないようにごめんなさい、何ですかその段取り通りに読みすぎじゃないですか。いやでも私はいつも台本通りですそうですか、もちろんですね、二択の答えもですね後でちゃんと振り返りますので、適当に答えないように気をつけてくださいね。わかりました。はい、ということで、では先に、うん、じゃんけんで先攻後攻決める。はい、はい、参りましょう、はい、では最初はグーじゃんけんぽい、じゃあ私が勝ちましたので、はい、私から出題します。はいはい、これから5問ですからね。5問、はい、それでは遠藤さんへの究極の二択スタート。好きなのはウサギさんと羊さん、どっち。羊。上司にするなら平と月立ち、どっち。平と。一生この季節で過ごさないといけない
灼熱の真夏、極寒の真冬。極寒の真冬。おお、早いな、手に入れるとしたら理想の体と理想の声どっち？ああ、知らねえわ。理想の声かな。デートするならない瓦礫どっち？悩んでおります。悩んでおります。ここで瓦礫。瓦礫。はい、終了。悩んだ。さあ、まあまあ早速聞いていきたいなと思います。振り返る？はい、振り返りますよ。はい。まあうさぎさんと羊さん、うん、これは何がポイントだったんですか？なんてございました？羊。羊。自分の答えを。いやでもなんか見てる分には羊さんの方がなんか。うんうん、ふわふわしててのんびりしてるから、うん、あ、うさぎってすごいなんかあのすばしっこいでしょ。あ、まあね、つくもに迷惑をかけたりとかもありますからね。そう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 、はいはいはい、なるほどね。じゃあ、 あの上司にするならヒラトとツキタチ。あ、これもちょっと迷ったの。でも、うん、なんだかんだあの、うん、ま、好みなのはツキタチだけど、うん、断然ね。ああ好みなのはね、うん、でも上司だとしたらなんかヒラトの方がなんか、うんうん、あのあんまりこう適当で大丈夫かなっていう、意外と適当で大丈夫かな。どういうことだよ。部下として部下として月たちはちょっとあの、あ、自分が頑張らなきゃなって思ってしまう、うん、どうなんだろうな。月たちだとちょっと仕事が手につかなくなっちゃうかもしれない。ああ、好き、いいから好きすぎて、うん、なんだそりゃ。では、続きまして、うん、一生この季節で過ごさないといけない、うん、まあ、極寒の真冬、うん、夏が嫌い。夏が嫌い。あ、だから消去法だよね。消去法っていうか。どっちも嫌い。まあど、うん、もう灼熱も極寒もちょっとあれだけど、でもどっちかって言ったら、うん、あの冬の方がまだ頑張れる。うんうん、なるほど、ね、なるほど。じゃあ続きまして、手にするとしたら理想の声。うん、いやわ、これ結構悩みましたけど。悩んだ。理想の体も欲しい。でも理想の体っていうのはどういう意味の理想かにもよると思った。え、どういうこと？だからいわゆるその男目線的な理想の体なのか、ただ健康体っていうことなのか、ちょっとわからない。ですけど。なるほどね、うん、あ、まあそういう意味では多分前者の方だとは思いますけどね。前者、あ、そっち目線か。うん、じゃないの。ああ、そうか。俺は男性だからかな、その考え方って。そうじゃ、いやらしい。いやでも、あ、いやらしいんですよ別に。まあ、なんか隠すことはない。はい、ね、デートするならないと瓦礫。これ相当悩みましたね。相当悩んだ、いろいろ考えたもん。どっどっちなんだろうなっていうのがね。いやでも瓦礫はちょっとめんどくさいからと思ったの。うん、なんかあの、うんうん、ふてくされてたりするし、ね、ね、なんかあの、うん、嫌そうな感じもしそうだし、うん、でもないはないで、なんかどっか行っちゃいそうだし。そうだね、突然なんか音が聞こえるっつってどっか行っちゃうからね。そうそう、そう、わかるわかる、うん、それわかる、うん、だから瓦礫の方がなんだかんだ、うん、あの店の外では待ってくれそうな気がするから。なんだかんだね、なんだかんだ、ね、そうそう、たとえちょっとなんかぶっきらぼうに扱われたりとかしてもね、うん、あ、ちょっとほら持ってやるよみたいに言ってほしくない？基本言うかわかんないけど、ああ言うかもしれないね、うんうん、基本女子供に優しいからね、うん、そうそうそう、基本ね、うん、ないわ、ほらだってね、さっきも言ったけどさ、音が聞こえるってどっか行っちゃったりとか、軽く軽くって言い始めるからね。そうそうそう、そう考えるとね、うん、確かに瓦礫だね。ああ、なるほどね、はい、わかりました。はい、はい、じゃあ私からの出題ですよね。じゃあいきますよ。おしこい。上司にするならヒラと月立ちどっち？月立ち。やり直せるとしたら小学生からやり直す、二十歳からやり直すどっち？二十歳。生まれ変わるなら犬猫どっち？犬。彼女にするならつくもイバどっち？つくも。もし声優マネージャーになるなら神谷博士のマネージャー、宮野守のマネージャーどっち？マネージャーになるなら？マネージャーだよ、マネージャーだよ。専属なのかな、これ。わかんない。専属だね。神谷博士さん。宮野守さん。宮野守。あ。おさてさて。お、予想してた感じにはならないな。かぶっ
った質問がありますけど。はいはい。上司にするなら、ヒラトと月立ち。月立ち？だって、ヒラト、表情が見えなくて怖いんだもん。まあね。うん。まあね。しかも、うん、なんかすごい先回りして、なんか失敗をネチネチ言われそうで怖い。あー。実は優しいよ。なんか自分のために言ってくれてるのかもしれないけど、うんうんうん、でも、うん、まだ明らかんとしてる月たちの方がいいかなっていう気がする。そっか、確かにそれはちょっと思うかも。うん、じゃあ、やり直せるとしたら、二十歳からやり直す。うん、今の、こう、思考回路のまんま、声優をやり直したい。いや、声優をやり直す？声優をやり直したい。違うことじゃなくてラジオで全然喋れなかったの。今ぐらいのトークスキルが欲しい、あの頃の自分に。ちょっと待って、声優のその本職じゃなくて。本職っていうか、もう本当、俺フリートークは全然ダメだったのよ。本当に、だから、うん、なんかこう、人に挨拶するのとかもダメだったし、うん、人とこう、現場で話をするのもダメだったし、うん、そしたらもっと違う自分になったのかもしれないなって思う。でもそういうのがあるからこそ今。あと、そのタイミングからもっと体を鍛えておけばよかったなって。ああ、筋力つけたい、体力。違う。何？痩せたい。そうそう。そうなの？今そん、うん、別になんかそんな。いや、もっとやってくればよかったなっていろんなことをね、まあその他いろいろなんだけど、うんうん、そのあまりにもその、うん、なんだろうな。声優っていう仕事に振り回されすぎて、うん、自分で何かをやるっていうことを考えてこなかったのよ。声優以外の？声優以外っていうか、その声優が今やってるような仕事ってさ、本当に幅広くなってるんだよね。そういう風な可能性とかっていう風なのも含めて、もっといろんなことをもう準備段階としてやっといて、で30になってなんかこう俺何でもできますみたいな感じに、なるほどね、だったらよかったなってすごい思って。ダンスとか？ダンスとかね。歌とかね。ダンスってちなみにできるの？できないから言ってんじゃん。ちょっと見てみたい。ダンス。できないから言ってんじゃん。はい、じゃあ次。生まれ変わるなら犬？犬。猫もいいけどね。まあ、特に意味はないんだけれども。なんか、シベリアンハスキーが飼いたいなって。ああ、そうなんだ。思ってて。うん、そこからぐらい。あ、猫は飼ってたし。あ、そうなんだ。うん、なるならじゃあ犬でいいかなって。飼ってたなら飼ってた方をなんかこう理想な感じに思わないんだ。うん。だって全然寄ってこないんだもん。気ままだからね。そうね。あと何聞きましたっけ？あ、最後？うん、じゃあ、あと2つ。つくも？彼女にするなら。つくもピーマン。かわいいじゃん。かわいいかわいい。うん。イバ姉さんはちょっと。やだ。そうだね。なんかちょっと露出が激しすぎるなって。それが売りだもの、うん、それなんだろうな、自分の前だけならいいけどさ、うん、だってあの人外でもあの格好でしょ。そうだね。それってちょっとなんかあどうかなって思ってしまう。心配になる。心配になるね。なんかほらどうだみたいな感じじゃなくて、うん、ほらどうだにはならない。あ、うん、消去法でつくもってこと？じゃあまあまあ奥ゆかしいしね。まあね、うん、でもちょっと冷たいところもあるよ。冷たいって いやでも実は優しいじゃない。まあ、うん、いい子だよつくもちゃん。下野さんにはどうかな。どうしたどうしたどうしたどういうことだよそら。はい、宮野くんのマネージャーになりたいと。これはもう悩んだこれはすっごい悩んだ。悩むよね。悩んだけどどっちかなって思ったら、うん、多分、うん、神谷さんに怒られる方が多分多いだろうなって思ってどっちに怒られるかで俺は選んだ。宮野くんにももちろん怒られる部分いっぱいあるとは思う、うん、けど神谷さんの方に怒られることの方が多いんじゃないかな俺って思う。怒られる前提なの？怒られる、絶対怒られる基本いろいろ失敗しそうだから。そうだね、そうかもしれない。そう考えるとダメージ量が少ない方がいいかなって、うん、もうだってしかもさ、やっぱね、うん、こうすごいしっかりしてるイメージあるじゃない、うん、神谷さんって。うん、あるある。俺、どう考えても適当な部分があるからさ。うん。あるね。お前なんでそこ適当にするんだよって、うん、なってしまいそうな気がするし。うん、まあ、宮野くんは宮野くんでね、うん、もうすごいけどね。うん、彼は彼でストイックだから、もしかすると、うん、マネージャーに対しては厳しい部分もあるのかもしれないけど。逆にめっちゃ怖いかもしれない。まあでも、血液型的に B 型だからなって思って。そうなの？うん。そっち選んでみた。わかった。まあこれは確かに悩むね。しもわかんないもん。うん。自分がマネージャーだからね。え？
自分がマネージャーになるからね。そうだ、あ、そうね、うん、本当にその辺はしっかりしなきゃいけないからね、やっぱり、ね、その辺はね、本当俺一生マネージャーってできないと思う。私もできないと思う。うん、さあということで、ね、お互いいろいろ言ってきましたけれども、はい、タイムを競い合いましたから、そうでした、そちらのタイムの方を発表してまいりましょう、うん、結果こちらです。お、下野遠藤ともに42秒。お、遠藤さんが41、下野が08ということで、下野の方が若干早かった。おめでとうございます。だからどうだっていうことでもないんですけど何も与えられない。そうね、遠藤さんの方が結構食い気味だったから早いと思ったんだけどね。どっかで悩んだ。ああ、あれだ、瓦礫とないのところだ。ああ、そうだ、あれあそこだ、あれがなかったらね、うん、あれがなかったら、あれがなかったらね、うん、さあということで、特に罰ゲームも何もございません、以上ゲスト企画究極のスピード2択でした。カニラジ一斉操作の後には皆さんをウキウキさせるような時間が待っているというわけで、ここでカーニバルの最新情報をお届けして皆さんにウキウキしていただきましょう。まずは原作書籍のお知らせから。どこよりも早くテレビアニメカーニバルの魅力に迫るプレリュードブックが発売中です。さらに3月25日にはガレキやユギの番外編を収録したコミックス明日の約束が発売となります。4月25日には待望のコミックス第11巻が発売。前日24日にはドラマ CD それぞれの時が発売され、コミックスとのアニメイト連動購入特典もあるので、いずれも要チェックです。続いて CD 情報。テレビアニメカーニバルオープニング主題歌グランロデオの偏愛のロンドは4月17日から発売開始。神湯の歌うエンディングテーマリーズンは5月15日発売です。そして早くもブルーレイ &DVD の予約も開始でございます。三日凪先生書き下ろしブックケースが目印、書き下ろし漫画もついて5月28日発売です。最後にテレビアニメの放送情報です。テレビアニメカーニバルは4月から ABC 朝日放送、東京 MX、 テレビ愛知、ATX、BS11 にて放送スタート。詳細の確認は公式ホームページにてお願いします。といったところで今回のお知らせはここまで。以上カーニバルからのお知らせでした。さてそろそろエンディングのお時間でございます。この番組では皆様からのふつおたなどへのメールを大募集中でございます。どしどしメールを送ってくださいということで、遠藤さん今日はいかがでしたでしょうか。いや、もうすごいあっという間で、はい、楽しかったです。そうですね、はい、なぜかわからないですけど、はい、我々にはちょっと時間がね押し迫っているのでそうなんです。今あまりここで時間を取っているわけにはいかないわけですけれどもね、まあ、ぜひともですね、はい、また遊びに来ていただいてね、読んでいただければ、本当にまた楽しんでいただけたら嬉しいなと思っております、はいはい、ね、よろしくお願いしますね、はい、またね。さて、ここで次回のゲストの発表でございます。次回はヨギ役宮野守さんが2回目の登場でございますよ。宮野さんへの、メール、お待ちしておりますので、どしどし送ってください。といったところで本日のカーニバルラジオ、略してカニラジオはここまで。お相手は下野ひろと遠藤彩でした。バイバイペローナー。